はい、今回もご質問いただき誠にありがとうございますということで、今回こちらですね、はい、絵の描き方云々の説明ではないんですが、ちょっと読んでいきましょうかね。はい、仕事、お絵描き、プレステ4というサイクルで生活しているのですが、はい、どれもエネルギーを使う作業のためたまに気がめいります。うん、ということで、まあお絵描きに関してストレスケア云々あるんですが、でこんな感じで書かれています。でこういう質問ね、結構大好き大好きなんですよ。はい、多分こういう方でも他にも結構いらっしゃると思うんですけど、うん、まあ、ここであれですね、一番やっちゃいけないのが、うん、じゃあプレステ4やめたらいいんじゃないみたいなね。はい、これはダメですね。あのね、皆さんもね、相談を受けた時に、まあ、そういう正論 T をぶつけてくるやついるんですけども、はい、それはね、単純に論点がずれてるってことになるので、はい、今回はあくまでもお絵描きに関してということなんで言うと、はい、まず知っててほしいことがあるんですよ。これ、はい、これはね、もうね、いろんな方に知っててほしい。それは何かというとですね、こちらになります。ドンと。人間って同時にいくつのことまで頑張れるかっていう話。まあ私が考える話なんで、これあれですよ。これがなんか絶対公式みたいなわけではないんですが、はい。今回で言うと今3つのことを頑張ってらっしゃるということになりますね。はい。で、一つのことを頑張る。これはね、逆に気がめいる。はい、一つのことだけ頑張ってるって、初めはいいんですけども、結構気がめいるんですよ。なので、はい、理想はですね、これ一番楽。二個ぐらい頑張るっていうのが、生きてて結構楽だなと思うことが多いです。はい。今回のケース、これなんですけど、三つはどうか。限定的にできるって感じ。はい、これ継続してずっとはできない。限定的ならできますっていう感じが3番、いわゆる限界値です。4つ、崩壊で、例えば結構この学生さんとかに多いのがですね、学校の場合はまあここが勉強になったりするんですけど、勉強ね、はい、でちょっと字汚いですね。でプラス、まあ、ちょっとバイトしてるぐらいだったら、まあ、勉強とバイト含めて仕事ぐらいのボリュームかなと。だったら、まあ、学生の間の2年間ぐらいはそのローテーションで回せばいけるってあるんですが、バイトめっちゃ頑張ってる人とかいて、本当に。すると、プラスバイトになって4つになるんですよ、これ。すると、崩壊します。学校で勉強も頑張りつつ、バイトも頑張りつつ、絵も描きつつゲームっていうのは、4つになると、体力的にも時間的にもそもそも絶対間に合わないんですよ。はい、なのでこれ4つは無理。例えばこれね、あれもそうですよ。プラス恋愛とかも入りますよ。恋愛、下心、恋愛、下心すると4つになるんで、多分仕事を頑張りつつ、恋愛頑張りつつ、ゲーム頑張りつつ、お絵描き頑張る、これも厳しいですね。はい、4つも厳しい。そういう感じで、まあ3つ以内に抑えることが必要です。はい、あります。気をつけてください。でその上で、はい、限定的ならいける。例えば自分も実はですね、一時期仕事しながら絵描きながらネトゲやってた時代があったんですね。はい、どれも毎日やってて、やっぱむちゃくちゃしんどかったんですが、まあ、その場合はやっぱいつまでに会社辞めてプロになるみたいな、そういうのもあって、まあそういう強い気持ちとプロになりたいという、あとまあいつまでっていうのがあったんで、できたっていうのがあると思います。そうなんですね。はい、仕事イコールお絵描き、ここが合体するんですよね。プロになるっていうことはここが合体するっていうことなんで、すると1個スペースが空くんですよ。今まで3つ頑張ってきたことが2つになっちゃうんで、1個空きスペースができるんで、もうちょっと頑張れるし、なんなら仕事とお絵描きの2つ、一番楽なパターンね、一番理想パターンで2つだけ頑張ってきた方は、今度ここがドッキングして1つになるので、もうむしろなんか一つ始めたいぐらいの、はい、そんな感じになるんですね。なので、まあ本気で頑張ってる方は、寄り道せずに一気にここ合体させちゃった方が楽です。正直楽だと思います。はい、まあそんな中でですね、はい、戻りますと、実は解決策2つあります。これ1つ目、2にしちゃう。こういう方はめちゃめちゃ多いですね。知り合いにも多いです。はい、どういうことかというと、絵をですね、趣味にしちゃう。もう今回趣味とおっしゃってるけど、
やっぱ仕事してゲームして絵はですね、もう好きな時に好きな感じで描く。いつまで仕上げるとかも決めないし、なんなら完成とかもあんまさせてないですね。まあ、ほぼ落書きみたいな感じでも好きだから描くみたいな、そんな感じです。みたいにもう2つにしちゃう。ゲームと仕事をメインで、絵はあくまでももう本当の落書き趣味やっちゃう。そのパターンで2つに落ち着く理想形。もう一つ考え方としてはこちらを使うことです。これどういうことかというと、人間3個は限定的に耐えられる。つまりですね、この方まあだいたい 2,3 週間で1個頑張って作品仕上げるとあるので、1回頑張って作品仕上げたらしばらく頑張らない。例えばやっぱり絵描くときにしんどいのが、あの期限が期日が決められてることと、完成させないといけない、そしてうまく描かないといけないというこの辺のプレッシャーがかなりこのストレスになるんですね、まあ、経験上。なので一つのものをしっかり仕上げたら、しばらくそのクロッキー基礎訓練、あとはほら部分的にこの塗り練習しようみたいな感じで、作品でもないしいつまでに仕上げないといけないとかそんなのも全くなくて、ただの基礎訓練すると、その時は2なんですよ。落書きとあんまりやってること変わんないんで2なんです。好きな時に好きなものを描く、完成もさせない。でしばらくそれやってるとまたちょっと頑張りたいなって思いが出てくる。すると例えばその3週間とか1ヶ月だけ限定的に3つ同時頑張る期間を作る。で絵が終わったらまた一旦2に戻るみたいな、そういう感じすると多分いけると思います。多分ねずっと3は無理です。あの限界がある人間ちゅうことで、多分今そういう状況になってると思うんですね、この感じなので、はい、まあそんな感じでやっていったらいかがでしょうかということです。はいはい、ちゅうことで今回こんな感じでした。お疲れ様でした。はい、今回もねご視聴いただき誠にありがとうございました。次も見てみたいという方はね、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。またね、こんな講座も見てみたい等のリクエストがあれば、お気軽にコメントいただけたらと思います。以上、タカでした。